結構ゴミがあるからつきにくいでしょ。あ、ゴミが全部こっちに来ちゃうもんね。ダメなんだよね。入った？おー、ウグイじゃないよね。ウグイの子供。ウグイの子供。あ、これアユだよ。これもアユ。あ、みんなアユだね。あ、これちっこいけどまだアユだよこれ。あ、アユですよこれ。ウグイの子供かな。うん、アユだ。やっぱ白いよね。こういう増水してる時は白くなっちゃう。うん、この口アユですもんね。うん、これ全部アユですね。あ、結構深めにいると思ったらこんなところにも入ってるんだ。